はい、半魔家の本家、本物の貴族の半魔岩先生です。私は人間の上の生物なんですね。人間とちょっと違うんですけれども、大昔地球と太陽が生まれる前は王様、本物の王様だったの、宇宙の王様だったんですけども、独立しちゃってますけどね。王様は部下使っても意味ないということで、生物相手に動かすのを働かさせたり運営するのはちょっともう面倒くさいという手間感ということでね、コンピューター化しちゃってるわけですね。スターゲート出てくるようなね、ターミネーターとかロボットを作ってね、それを部下に して大昔に地球と太陽が生まれる前に生きてたわけですね。で、私と人間との今の関係というのはね、それが私は本物の貴族というのは私だけ、本物の貴族なんだけども、そういうものが本物の貴族なんですね。で、地球では私しか本物の貴族いないんですけども、それはともかくとして、人間と私の力関係というのは、人間全員よりか私一人の上の生物と対抗して、生きてるわけですね。力は強いんで、私に対して人間全員なんですね。力強いから、私がね、能力者なんでね、私の上になる能力者なんて誰もいないんですよ。で、人間はまだね、話したり聞いたりすることもできないんですね。仲間でテレパシーで聞いて700年後分かるとか、そういうので動いてる、非常に原始的な生物でね、まだね。だけども大勢で頭使って分かんなくても、今ロケット開発とかね、いろいろ作っているわけですけども、かなりすごいですけども、私の大昔の技術というのは1キロメートルぐらい高かったんですけど、人間の技術は今は1ミリぐらいですね、まだね。で、私はね、一回殺されて地球と太陽を育てて人間から生まれ変わってきて、また脱出しようと生きてるんですけどね、まだ人間なんで、人間の全員の能力のぐらいしか持ってないんですけどね、単体でね、それだけ持ってるんです。で、まだまだ力弱いですけどね、人間全員と私一人とで太鼓で動いているんですけどね、年取ってくると、私も人間の還暦だけども、何でもないようなことなんですけども、人間にとっては戦争みたいにきつくなるわけですよね。私一人で相手してもね、人間全員でいつも対抗してるんですけども、 YouTuber でも3億円ね、1年間で3億円アクセス簡単に取れるから、大物だからね、130兆円を人間たちは軍事力に力つけてアクセスしないようにして、力つけてんだけども、3億円稼げなくするために130兆円も人間たちはお金を捨てないといけないんですね。それだけの私の能力の差があって、人間全員と私一人に対抗するのに、それだけのね、費用がかかってしまう。私にとっては3億円の被害だけですね。ね、人間たちは130兆円1年間に起きるわけです。費用かけないと、私に3億円払わないといけなくなっちゃうんですね。みんなアクセスし、3億円アクセスしてしまうんです。それじゃ嫌だということで、対抗できないということで、人間はかかってくるんだけど、何でもそうなんですね。私の仕事に対してね。で、問題はね、私に人間が金をあげるということは嫌がるんですね。対抗者だから。で、私が今度年金もらうようになるわけですね。で、年金を、普通の仕事でも役所から例えば給料を払うなんていうと、みんなが嫌だから、ね、辞めさせるんですね。もしそれ辞めなければ、役所、世界中の役所は潰される、人間たちのね、対抗してくる、ね、でそれだけ力が必要なんですよ、上の生物なんで、私と人間との関係はね。で、今度年金もらうようになって支払うんだけど、今度役所を潰してくると思うんですね。
年金があってお金を出すなということで、住民たちはね、ちゃんと年金制度を経てちゃんと年金もらえるようにね、上の生物ですけど人間と同じにやってきたんで支払いはもらえるんですね、払ってるからね。だけども人間たちはそれは払うのはダメだと言ってきてるんですね。で役所がこの支払いをね、すると長くしてると役所、世界中の役所を潰してくると思うんですね、人間団体がね。それに対してどうするかということですね。私の力以上の力が役所に関わりますから、同じ力がかかりますから役所は簡単に潰れちゃうんですね。だ今後まだ年金もらってませんけど、来月から僕は来月10月17日で還暦なんですね、昭和33年10月17日生まれなんですね。1958年10月17日なんですよ、ね、そんなことで今度は年金ももらえるようになるんだけど、支払いを少しでもねこっちに回してる以上、人間たちは嫌だということで役所に首絞めてくるんですね。世界中の役所、日本だけじゃないですね。それで、支払わなかったら全部潰しに来るよということで来ますから、大事じゃないんですね。だ東海福島原発も私こっちいるんで攻めてきて、つけ火なんですよ原発はね。でマレーシア国も投資事業でロシアと世界中の人が反応して、もう止められないということで、私が乗ろうとするマレーシア航空を撃墜したんですね。前もって3ヶ月か1ヶ月前に起こってきて戦争を打ってきてたんで、ロシアがね教えてくれたんで命助かったんですけどね。まあそういうふうに前もって言ってくれるのは助かるんですね、本当に助かりますけどね。口で言わないで裏でやられると大変なんですけどね。